今回は猫の寝る時間は1日どれくらいという雑学をご紹介します。実は猫は1日の約 70% を寝て過ごしていて、その睡眠時間はなんと14時間から16時間にもなるんですわ。しかも子猫やしに姉子は20時間以上寝ることもあるんです。でもその大半は浅い眠りですぐ起きられるような警戒モードなんです。つまりよく寝るけど油断はしていないという、まさに野生の名残なんですね。寝たばかりに見えてちゃんと理由があるんです。